气氛下达成的共识，就是台湾跟日本鹤居村会来做交流。この楽しい雰囲気の中で、それでいろいろ話し合って、それで台湾と北海道との交流ができれば幸いかなと思いました。后来我们在昨晚的晚宴上，非常的高兴，就是原来台湾跟鹤居村亲上加亲。昨日ね宴会ですごく楽しくて、今回この交流会ということはとても楽しみですね。まるで新庄家臣、新庄家臣というのは親に親を重ねる。大家知道为什么吗？原来我们的创会理事长王国衍先生的女婿就是北海道人。大家好，大家午安。皆様こんにちは。本日ようこそお越しくださいました。今天很荣幸能够邀请北海道知名保育鹤的团队第1名丹田鹤摄影家以及诸位长官们来到竹坡展出和开幕茶会。本日北海道でタンチョウの保護活動を行う有名なチームをお迎えし、そしてタンチョウの写真コンテストで第1位を受賞された著名な写真家。非常荣幸有机会跟我们野鸟协会的认识。とても野鳥協会の人々と出会って非常に光栄に思います。尤其有机会让我们北海道的这个鹤居村的这些伙伴，能够把这么好的作品野鸟生态来台湾科技产业分享。我是新竹市议员廖子琪。新竹市议員廖子琪。那我自己的家乡是在新竹市的香山区，那里有一片国家级的湿地，叫做香山湿地。私はね新宿に住んでますね。住んでるところはちょうど大きな湿地があるところです。香山というところです。那香山湿地它有很多的底栖动物，像是招潮蟹呀、后，以及最重要有许多的候鸟会经过那边。あそこになんか潮招き神多い。大家好。皆さんこんにちは。北海道釣村村長の大石です。各位朋友，大家好，我是来自北海道鹤居村村长大使。この度は台湾、日本釣村野鳥写真交流展の開催に至ったことをとても嬉しく思っています。能够在这里主办台湾日本鹤居村野鸟摄影交流展，我真的非常开心。以及日本北海道鹤居村在2025年11月9号签订合作备忘录，将促进两国的生态保育交流。